うん。この、綺麗なペン先ですよね。うんうん。いいですね。ポイントかもしれないですね。うん。そろそろ出るかな？あ、出ましたね。中字です。やっぱり二分の近辺の柔らかさってやっぱありますよね。こうカリカリっていうよりはちょっとふわふわっとしてるかな。で、今、まあ、とりあえずまだね、今書き始めたばっかりですけど、この左から右、こっち、上から下、ものすごくインクの流れはいいですね。で、さっき、うん、右から左、まあこれはね、ひょっとしたらやっぱこのペンの角度、僕の持ち方にもいろいろ問題があるのかな。いやでもちょっと硬いですね。多分これ書いてるうちに変わるんでしょうという感じですけど、少し右から左は最初は出が悪いかなっていう印象があります。あと下から上、下から上もインクの出がもうちょいっていう感じですね。まあ、この辺はね、他のペンでも同様の感覚はあるんですけど、プラチナのバランスなんかはすごいそんな感じでしたね。でもちょっと書いてるとすぐバランスは馴染んでしまいましたけど、でもいい、柔らかい、柔らかいですね。で、今回この中字、やっぱり僕はこの太めなね感じが好きなんで中字を変えましたが、いい太さありますね。ちょっとアップでいってみましょう。はい、傘はすごいありますね。
でも6430円って結構安いですよね。安いですよねって、安くはないか。安くはないかもしれないけど、まあでも、これで、近辺の書き味を試せるんであれば、ありかなぁ。